はいどうも皆さんこんにちは。スターディの河野玄斗です。今回ですね、僕がセンター試験20年分を徹底分析して見えてきた微分積分の解き方、完全解説していこうと思います。しかもですね、20年分中12回も出た積分テクニックを完全に網羅して解説していこうと思うので、微分積分の解く時間をギュッと短くしたい方は見てもらえたらなと思います。ちょっと長くなるかもしれないですけど、1から微分積分の本質すべて、しかもテクニックのすべて、全部お伝えしようと思うので、もう少しでも微分積分に不安がある方はこれを見ていただいて自信をつけてもらえたらなと思います。ぜひ最後まで見て微分積分ライバルと差をつけてもらえたらなと思います。ということで早速やっていきましょう。はい、それではやっていきましょう。センター試験20年分徹底分析、微分積分完全攻略。今回の流れは、はじめに微分積分の基本的な解法を学び、そこから20年分に過去12回出てる積分テクニック。これを完全網羅。で、6分の1公式、3分の1公式、12分の1公式ですね。しかもこの12分の1公式は3つあるんですよね。だから思ったよりテクニックが多いんですよ。例えば出てる年数を列挙すると、この12回出てるんですよね。こんだけ出てるから、ぜひ積分テクニックをマスターしてもらって、時間を短縮してもらえたらなと思います。そっから、ここで学んだことを使って超重要な2012年を徹底解説していきます。この2012年がなぜ大事かっていうと、実はちょっと出そうな定数分離。これが出てるからなんですね。ちなみに定数分離は、2010年と2012年の2回出てるので、もしかしたら出るかもしれないと。で、最後に出たら差がつく。過去の傾向から、もしかしたら出るかもしれなくて、で、出たらちょっと嫌だなっていうところを徹底的に解説していこうかなと思います。はじめに微分積分の基本解法から話していきます。まずそもそも微分の解き方なんですけど、微分って何か？微分って接線の傾きなんですね。これをまず必ず押さえてほしいと。微分って何って言ったら接線の傾きを求めてるんだよ。要は変化率ってことなんですけど、変化率を求めてるんだよ。変化率を求めてる。すなわち接線の傾きを求めてるんだよ。これをしっかりと押さえておいてください。ということで、この接線を求めるっていうのは、微分しかないんですよ。基本的に。だから、数 2B の試験で、この接するっていう条件をどのように式に落とし込んでいくかというと、接点から考えて微分。もうこれ1対1対応で良いというわけですね。接点を tft という風に置いて、その傾きは f'-t じゃないですか。だから直線の方程式は y イコール f'-t かっこ x-t プラス ft という風にできるわけですね。このように接線の方程式を求められる。だから例えば、このように点12を通る接線を求めようって言われた場合、12を通るとかいろいろあるけども、接線って言われてる時点で、まずは接点から考えましょうっていうことですね。で、接点から考えることによって、直線の式が出せて、直線の式、これの直線の式を出した後に点12をここに代入してあげて t を求めていくっていう考え方をするわけですね。もうこれを必ず押さえてほしい。ただ、例外的な場合で、例えば二次関数とかは接するっていうものは、判別式 D もありますね。二次関数は判別式 D もあると。だからもちろん二次関数の場合も微分が使えるわけですね。微分っていうものは必ず使えて、ただ二次関数の場合は判別式 D、連立させて D を取るっていう方法もありますね。イコール0ですね。D イコール0。っていう方法もありますと。はたまた円の接線の場合も公式があったりしますが、今回は割愛します。あともう一つの方法として、基本的に数2までの範囲は整式しかないので、この整式っていうものは接するっていう場合に、接点の x 座標を t とすると、x-t の2乗で割れるっていう、そういう発想もあるんですけど、一旦これは括弧で。今回は、まずは接するって言われたら接点から考えて微分だというふうに考えてください。で、二次関数の場合は判別式もあって、整式の場合は x-t の2乗で割れるっていう考え方も別にあるよっていうことを、なんとなく頭の片隅に置いといてください。で、接線の傾き。これを求めるっていうことは何がわかるかっていうと、要は増減がわかるわけですよね。増減が。関数の増減がわかるということからグラフも書ける。言い換えると、極値を求めると言われたら、微分して f'(x イコール0を求めるというわけなんですよ。はい。f'(x イコール0となる x の値が極値に対応するわけですね。それはもちろん必ずというわけではないんですけど、センター試験の範囲ではこれで考えてもらえば良いと。すなわち、例えば、はい。fx が x イコール3で極大値4っていうところから何がわかるかっていうと、2つ求まりますよね。もちろん x イコール3で値が4ってことから f3 は4だけじゃなくて、微分した値に3を入れて、そこが0になると。
要はそこが極値だから、微分した値に3を入れると0になるっていうところの2つが分かると。これを即座に1対1で、この対応させると。この条件があったらこの2つが出るっていうものをすぐに出せるようにしていってもらえると、微分積分のパターン化はすごくスムーズに進むんじゃないかなと思います。あと一応、その過去に問われている定義についても確認しておきましょう。要は微分っていうのは接線の傾きを求めたいというわけで、接線の傾きをどうやって求めるのかなっていうことを考えてもらえればいいんですよ。y イコール fx っていうのがあって、この x イコール a における接線の傾きを求めたいと。これどうやってやるかというと、ここの距離 h だけ離れた点を考えてあげるわけですね。で、この2点の傾きを求めてあげると、傾き。そうすると、傾きは x 座標の差分の y 座標の差なので、x 座標の差はもちろんこの h ですね。y 座標の差は、ここが y 座標が fa、ここが x 座標が a プラス h だから y 座標は fa プラス h。ということで、fa プラス h 引く fa なんですよ。じゃあ接線の傾きはっつったら、こいつの h を0。この h を0に限りなく近づけてあげる。この2点を限りなく近づけてあげると、もう、果てしなくこの点 A における接線になるなっていう発想ですね。だからこれのリミット h0。これが結局点 A における、x 座標が A の座標における y イコール fx の接線の傾きになるわけですね。これが定義。この A を x に変えてあげたものが微分の定義ですね。この A の部分が変数になっていくというわけですね。よろしいですか？これも合わせて押さえておいてください。これが微分の解き方の全貌ですからね。次、積分の解き方。これ積分は、一応定義とかいろいろあるんですけど、あまり深く考えずに、とりあえず押さえておいてほしいこと。これなんですね。積分っていうのはとにかく面積を求めるものだと。これが数 2b の範囲ではそう。それで十分。で、その面積を求めるっていう時にどういう式を立てるかっていうと、この式を立てるっていうことを押さえておいてもらえばいいと。これ厳密に言うと、上引く下が長方形の縦、dx っていうのが横幅。で、それを a から b まで足し合わせるっていうことなんですよ。これが長方形の縦幅、長方形の横幅。で、これが、区間というふうにわかるわけなんですけど、あんまり細かいことは今回は話さず、要は、ここの部分は上引く下で表されるっていうことですね。で、ここが区間。どういうことかというと、例えば、ここの面積を求めたいとするじゃないですか。その場合、面積を求めるために何が必要かっていうと、3点ですね。はい。上の関数と下の関数、およびその区間と、丸1の上下関係ですね。この3つをちゃんと考えればできると。上と下って言ってる時点で丸にこの上下関係が包含されるんですけど、要はそういうことだと。この3つをしっかりと意識することで絶対できるわけですね。だから、ここの部分の区間を求めてあげて、あと上の関数と下の関数。だから例えばこれが y イコール x2 乗引く1で、これが y イコール0と。x 軸だとしたら、マイナス1、1になって、あと、上引く下。要はこれマイナス1、1、かっこ x2 乗引く1、dx っていう風にしちゃいけないのは明らかで、なぜかというと、上っていうのは0じゃないですか。上は0。で、下が y イコール x2 乗引く1ということなので、ここの部分の高さ。長方形の高さに対応する部分っていうのは、0-x2 乗引く1ですね。要は、ここが y 座標が0だとして、ここの点が、例えば y 座標がマイナス1だとしたら、ここの部分の長さはって言われたら1ですよね。上引く下で。っていうのと一緒。だからこれ 0-x2 乗引く1、すなわちマイナス x2 乗引く1を1からマイナス1まで積分するっていうのが正しいんですね。これはちなみにもちろん6分の1公式が使えるんですけど、とりあえず式の立て方としてはこう。もうとにかくこの3つを抑える。これだけですね。あとはちゃんと積分の計算方法に沿って解いてあげると。で、センター試験で品質なのが、いかに求めたい面積を分割していくかなんですよ。どう分割するかがポイント。例えば、はい、2つの二次関数があったとして、ここの面積を求めたいとするじゃないですか。じゃあ、それをどう分割するか、どうやって求めていくかっていうことで、この上引く下っていうものを忠実に考えていくと、例えば、こういうふうに3つに分割できて、ここの部分の範囲について言うと、上引く下っていうのは fx-gx。それをこの範囲で積分。次、この範囲では fx-0 ですね。すなわち fx をこの範囲で積分。最後に fx-gx をこの範囲で積分。それを3つ足し合わせるっていう分割方法がありますよね。でも、ちょっと大変なんですよ。だったらどう分割するか。これ工夫の仕方があって、ここの面積からここの面積を引くと
いうふうに考えてあげるわけですね。ここの面積っていうのは2次関数と2次関数で区切られてるから当然6分の1公式が使える。ここの範囲は当然また同じように直線と2次関数で囲まれた面積だから6分の1公式が使える。だからこれ引くこれってすることによって6分の1公式を2回使って差を取ってすんなり求めることができるというわけなので、計算の量が一気に減るわけですね。だからこの例を取ってみても、どのように分割して積分をしていくのか、面積を求めていくのかっていうところがポイントなんですね。だから、一旦複雑な形が出てきたら、どのように積分していて、どのようにそれを足し引き、その形の足し引きをしていくことによって、面積を求めるのが一番楽かなっていうのを頭の中でなんとなく考えると。で、その時にポイントとなるのが、なるべく6分の1公式使えないかなっていう形で考えていくということが重要になってきます。ということで、はい、次に積分テクニック全集ですね。20年分に12回も出てるので、ぜひマスターしてください。はい。はじめに6分の1公式。この6分の1公式が一番有名なやつなんですけど、これはどういう時に使えるかというと、はい。2次関数と直線だったり、2次関数同士の部分で囲まれた部分の面積ですね。この形を見たらもうすぐに6分の1公式を思い浮かべてほしいと。それが、それぞれの交点をアルファ、ベータという風に置いてあげると、ここの面積はどういう風に表せれるかというと、面積 S イコール、これですね。6分の A の絶対値、ベータ引くアルファの3乗。まず一番重要なのが、この A を忘れないってことですね。この A っていうのは何かっていうと、この2次の係数というわけですね。この2次と2次に囲まれた部分だったら、この A っていうのは、この2つの差だということですね。これをしっかりと押さえておきましょう。6分の1公式知ってる方は多分多いと思うので、ミスするとしたらこの A、この2次の係数を忘れるってことなんで、6分の1公式、忘れちゃいけないこと、2次の係数。これをしっかりと覚えると。で、これはどういう理屈かというと、要は、このように表せるんですよね。この面積っていうのは、まず上引く下をしてあげて、それをアルファからベータまで積分してあげるわけなんですけど、アルファからベータまで積分。この上引く下の部分っていうのが、結局は、まずもちろん2次ですよね、これ。1次引く2次で、2次引く1次、2次引く2次で、2次になってるわけなんですよ。2次引く2次、こっちか。2次引く2次で2次になってるわけですよ。で、しかもそれイコール0の解がアルファとベータなんですよ。交点を持ってるってことは。つまり、x マイナスアルファ、x マイナスベータで因数分解できるよっていう風なわけですよね。で、こう因数分解するんですけど、2次の項があるので、ここに出てくるわけですね。はい。で、これを積分すると、ここの部分を積分すると、うまい感じで計算してあげると、マイナス6分の1ベータマイナスアルファの3乗っていう風になるから、あとはこれと合わせて6分の A ベータ引くアルファの3乗になる。一応この A っていうところを絶対値ってつけてあげて、大きい方引くし、小さい方っていう風にしてあげれば、何かよくわかんないけど、とりあえずこの面積はすぐ求めることができるわけですね。よろしいですか？ここ実はこれを計算するとマイナス6分の1になって、でもこれ上引く下すると2次の項がマイナスになってくれる。だからこのマイナスマイナスが相殺しちゃってプラスになるっていう理屈なんですけど、細かいことはめんどくさいから、これをもう絶対値つけてあげれば、とりあえず求まるっていう風な考え方でも、とりあえず良いです。はい。これ2次ではあまり使えないんですけどね。とりあえずセンターだったらそれで十分。だから、それでいいとして、ただ理屈はこうなんですよ。で、この理屈を裏返すと、例えば、これ3次引く3次。ここの部分3次同士なんですけど、仮に3次関数の3次の係数が一緒だと。だった場合っていうのは、この2つの差を取ってあげると2次の関数になりますね。で、2次の関数で、かつこの2つの交点アルファベータとしてあげると、当然その2次は x マイナスアルファ x マイナスベータっていう風に変形できるので、結果的にこれ6分の1公式使えるんですよ。6分の1公式。要は6分のこれ、A-A ダッシュ。この A-A ダッシュっていうのは2次の係数の差ってことですね。2次の差っていう風にちょっと訳しますけど、括弧ベータマイナスアルファですよ。これでできるんですよ。よろしいですか？とにかく、理屈を考えてあげると、これでもそう。もちろん4次で、4次関数と4次関数で4次と3次が相殺される場合ももちろん成り立つんですが、多分4次は出ないから、一旦こういうところまで押さえてほしい。で、この6分の1公式はやっぱ何が大事かっていうと、積極的に使える方法を考えてほしい。さっきの、この部分の面積とかも、6分の1公式を積極的に使えるように変形してあげたわけですよね。だから、この2次と1次だったり、2次と2次だったりで囲まれてる部分っていうものを
考えると、6分の1公式で簡単に求められるんだっていうことをしっかりと常に意識した上で、面積の足し算引き算っていうものを考えてあげると、すごくスムーズに解けることが多いです。次に3分の1公式。この3分の1公式はそんなに難しくなくて、この2次関数と接線絡みの場合に使える公式ですね。具体的には、こういう面積だったり、こういう面積だったり、それがもちろんこれ逆になってる場合も同じなんですよ。ここの部分。とかの面積を求める場合、ここアルファ、ここベータだったり、このちっちゃい方をアルファ、大きい方をベータというふうに考えてあげると、この面積はどういうふうに求まるかというと、面積 S は、これで求まるんですよ。3分の1ね。さっきの6分の1公式の2倍バージョン。この他は全く一緒。この A っていうものを忘れないっていうのも全く一緒ですね。この A っていうのは、この2次関数の場合は2次の係数を必ず忘れない。で、絶対値を取ってあげると。理屈もさらっと一応説明すると、ここの部分の面積。この上引く下を考えてあげると、これ、x マイナスベータの2乗。まあ、こっちだったら x マイナスアルファの2乗なんですけど、だったりで、くくれるわけなんですね。で、その時に必ず A が出てくる。で、それがアルファからベータ。っていう風に考えると、これ、うまい感じに計算してあげると、こうなるというわけですね。こっちのアルファで接する場合は、ここがアルファになって、で、結果、うまいこと計算すると、要はこういうことになるわけなんで、あんまり気にしなくて大丈夫です。はい。大丈夫ですかね。で、この形が実は、その形でまんま出されることはあまりなくて、まあ、過去で2回ですね。他の2回として、こういう形で出されることもあります。こういう形ですね。これどうするかっていうと、これ2分割するわけですね。アルファ、ベータ、ガンマってしてあげると、左側の方が3分の1、3分の A、ベータマイナスアルファの3乗、左側が3分の A、ガンマ引くベータの3乗だというわけですね。これで出されることもありますというわけですね。あと、この理屈を考えてあげると、この接するとこういうふうに因数分解できるからっていう理屈だったら、これ実は2次関数と2次関数がここで接していて、こことここの、まあ、ここの面積とかこの面積とかも全く同じ理屈ができるわけですね。この A の部分を2次関数の係数の差っていう風に置き換えてあげることによって6分の1公式と全く同じような応用をすることで3分の1公式を使えるというわけですね。これはこの理屈を合わせてしっかりとなんとなく理解してもらえばいいかなと思います。次、12分の1公式。これ3つあるんですよね。12分の1公式。だから3つのパターンを順番に説明していきます。まず1つ目。3次関数と接線バージョン。これはまだ出されたことないので、そんなに気にしなくていいんですが、こんなのあるんだなーっていう、3次関数ありますね。で、ここで、接線があると。ここをアルファとしましょう。で、もう一つの交点をベータとしましょう。この接線と3次関数のところで囲まれた部分の面積は、12分の A の絶対値ベータマイナスアルファの4乗というふうに入れると。これが12分の1公式ですね。まず12っていうところが12分の1公式。で、これは3次の係数ですね。2次の場合は、今までは2次関数とかの囲まれた面積だったので、2次の係数を考えたんですけど、ここが3次になるところは注意。でもちょっと考えたら分かること。であともう一つポイントが、ここ4乗ですね。4乗。not 3乗。っていうのがポイントなんですけど、これはまあ、とりあえず、こういうものがあるんだなっていうことを確認してもらえればいいです。これ、ちなみに、こっちで接線を作って、ベータ、アルファっていう風にしても、結局同じ公式でできるから、あまり考えずに12分の1の A の絶対値と大きい方から小さい方を引いたものの4乗っていうのでできるわけですね。この理屈も一応あるんですが、例えばこっちバージョンで言うと、これっていうのは12分の1、A の、マイナス A か。マイナス A の x マイナスアルファの2乗 x マイナスベータでくくれると。A、アルファで接してるからこれの2乗とベータで交わってるからこれの1乗と。で、アルファからベータまで求めてあげてっていうのを計算してあげるとこれになるってことなんですけど、あんまり気にしないで。次、公式 ② の方ですね。これはよく出るパターンで、はい、2次関数と2接線バージョン。例えばなんですが、2次関数があって、2本の接線があると。この形品質で、結構知っておくと得なことが何個かあるんですね。例えば、ここの面積を求めなさいっていうのが12分の1公式。
この接点を α、β というふうに置いてあげると、この面積は S イコール12分の1、12分の A ですね。もうね、忘れちゃいけないっていうふうに何回も言ってるので、こう言ってても忘れがちなんですよ。だからこの A、2次の係数と。これを絶対忘れない。で、12分の A の絶対値、β-α の3乗。っていうことを押さえておいてください。で、もう一つ知っといていいかなって思うのが、ここの交点ですね。この交点の x 座標が2分の α プラス β なんですね。これは押さえておいていいかなと思います。すごくね、交点を求めてっていう問題があるんですよ。その時、これ α と β っていうのが分かってれば、あ、それのただ中点になってるんだなっていうのが分かる。で、別にそれをもう知らなくても、これをまず普通に計算して求める過程で2分の α プラス β になれば、あ、ちゃんと計算間違えてないなっていう検算としても使えるので有効かなと思います。これよくある形で知っててもいいかなって思うのが、ここもちろん6分の A の β-α の3乗ですね。6分の1公式より。ということで、常にどんな場合であろうと、これとこれの比が2対1になってるんですよ。こっちが2で、こっちが1と。まあ確かに、こういうのがあって、こういう風に侵略されてれば、こっちの方が大きそうですよね。こっちの方が大きそう。大きそうで、こっちが2倍になってる。こっちが半分になってるよっていうことをしっかりと覚えてもらえれば、12分の1公式もすんなりできるんじゃないかなっていうことですね。こことここの中点がここに来てて、かつここの部分が半分になってる12分の1公式が使えるっていうことを覚えてもらえると、早く解ける可能性があります。で、これの12分の1公式の使いどころとして、実は盲点なのが、例えば X 軸に接する系ですね。こういう X 軸に接する系のものっていうのは結構使えたりします。ここで接線でこういう風に来て、これ X 軸を接線として見てあげれば12分の1公式がすぐ使えるわけですね。これと全く一緒なので。っていうのが2019年にも問われてますし、他の年度でもこれが使える場合もあったりするので、ぜひ記憶の片隅に残しておいてください。最後、12分の1公式の3つ目ですね。これは2つの二次関数と共通接線パターンですね。どういうことかというと、この2つの二次関数があって、共通接線があると。ここで注意しなきゃいけないことは、2次の係数が同じである必要があります。つまりこの x2 乗の、この二次関数の開き具合が全く一緒っていうことが前提ですね。これを必ず押さえてもらえれば、あとはうまくいきます。この12分の1公式の使いどころっていうのは、ここの面積ですね。ここの接点を α、ここの接点を β とすると、ここの部分が12分の a、β-α の3乗と a の絶対値。この a の部分が2次の係数に対応しますね。同じだから問題なく使えるというわけなんですよ。あと、この形でもう一つ知っててもいいかなって思うのが、この接線の傾きですね。これ一発で求めることができて、これ頂点2つの二次関数の頂点を通る直線に平行なんですよ。この2つが平行だってことですね。だから2つの二次関数の頂点を結んで直線の傾きを求めてあげれば、この接線の傾きが一発で求まるわけですね。っていうのも、これ同じ開き具合じゃないですか。同じ開き具合で接線の傾きが一緒になるのっていうのは、これ同じ場所に対応してるわけですよ。同じ場所。これを要は平行移動させただけ。平行移動。そうしたら同じ場所に着くわけですよね。だから、要は、こことここを結んだところ、こことここを結んだ直線っていうのは、結局はこことここを結んだ直線に平行になるということがわかるわけなんですね。はい。ということで、ここの面積が12分の1公式で出せるだけじゃなくて、この傾き、共通接線の傾きがこれで求められるっていうこと、頂点を結んだ直線の傾きで求められるっていうことも知ってていいかなと思います。ただ、必ず忘れちゃいけないのが、2次の係数が同じですよっていうことですね。はい。という感じで、6分の1公式、3分の1公式、12分の1公式3つ。これらを全部解説してきました。しかもその12分の1公式の形でまた別の、例えば中点にあるよっていうところとかも解説してきました。はい。2012年、超重要な年度なんですけど、これを解説していこうかなと思います。はい。問題。座標平面上で曲線 y イコール x3 乗を C。放物線 y はイコール x2 乗プラス px プラス q を d とするっていう問題ですね。で、はい、括弧1は曲線 C 上の点 P、A3 乗における C の接線の方程式はっていう問題ですね。この接線ですね。これはもう当然、
はい、もちろん接線って言われるわけだから微分ですよね。接点から考えて微分。接点からもうすでに考えてるから良いと。これ y これ x3 乗微分してあげると 3x2 乗だから傾きはそれの x に a を入れてあげた 3a2 乗。だから y イコール 3a2 乗で通る一点が a3 乗だからこうなると。で、これを展開してあげると23かな。223っていうのが入ってきますという感じですね。次、放物線 D は点 P を通り、この y イコール x2 乗プラス px プラス q が点 D を通るらしいですね。ここを通る。かつ、D の P における接線と C の P における接線が一致する。だから、これに接する二次関数だというふうに言いたいわけですね。これで、ここで接する、かつ、ここを通るっていうことですね。条件としては、点 P を通りっていうところと、接線が一致というところがミソなわけですね。この y イコール x2 乗プラス px プラス q が点 a3 乗通り。もう通りって言われた瞬間に何も考えず a3 乗イコール a2 乗プラス pa プラス q 代入しろって言ってると一緒なんですよ。点 p a3 乗を通りだったら d にそのまま代入するっていうのがもう何も考えずにできることなんですね。次、接線が一致する。この接線が一致するっていうのはこの 3a2 乗 x-2a3 乗が x2 乗プラス px プラス q に接するってことですね。で、ここでもう接線がもう a3 乗が通るっていう条件はこれで満たされるので、あとはこの接線の傾きが一致するっていう風な考え方でもいいですよね。っていう風にちょっと工夫してあげると、これの D の放物線の接線の傾きは、微分すると 2x プラス p なので、点 A における接線の傾きは 2a プラス p と。で、これがこの 3a2 乗に一致するよっていう話ですね。言い換えると、ここの接線の傾きは一緒だよってこと。で、ここの部分が、かつ a、a3 乗を通るよって言われたら、この2つを当然満たすわけです。なんですね。だから、あとはこいつを、まずこれを見てあげると p 移行すれば出ますね。a だけの式で。3a2 乗引く 2a になると。であとは上の式にそれを p を代入してあげて p を消去すると。そうすると q イコールっていうのが出ますね。q イコールこれ a3 乗引く a2 乗引く pa で p が 3a2 乗引く 2a の a 倍というふうに置き換えられるので、ここがマイナス2と2というふうになるわけですね。マイナス 2a3 乗と、ここでプラス a2 乗が出てくるから。よろしいですか？こんな感じで求めることができるわけですね。いやもう点 P を通りって言われたらこうする。同じようにする。接線が1って言われたら、傾きと通る一点が一緒。で、通る一点っていうのはもう a、a3 乗でもう使ってるわけだから、あと傾きが一緒っていう風に考えてあげればいいっていうわけですね。次、以下、PQ は丸1を満たすとする。丸1。さっきのね。で、放物線 D が Y 軸上の与えられた点 0B を通るとき、B イコール何が成り立つ？ D が 0B を通るって言われた瞬間、もうこれに 0B を代入するんですよ。そうすると 0B を通るから、B イコール Q っていうのが成り立ちますよね。B イコール Q。で、B イコール何が成り立つっていうことは Q。さっき Q を、ここで Q イコールマイナス 2a3 乗プラス a2 乗っていうのを求めたから、B イコール Q だったらマイナス 2a3 乗と a2 乗じゃん。そのまんまっていうことですね。で、次、ここマイナス2と2はそのまま書いてあげて、与えられた B に対して丸2を満たす A の値の個数を調べようだそうです。これを満たす A の値の個数を調べよう。B が与えられて、要は定数ってことですね。B が与えられてっていうのは定数。その時のこれの解の個数を求めようっていう問題なんですよ。で、A が変数だと。A の値の個数ってことは A が変数。これも見た瞬間、定数が与えられていて、変数、これの A についての式の方程式の解の個数を求めようって言われたら、まずピンときてほしいのが定数分離なんですね。しかもこれもまさに定数分離の形してるんですよ。これどういうふうに定数分離考えてあげるかというと、y イコール b、y イコールマイナス 2a3 乗プラス a2 乗の2つのグラフを考えてあげて、そのグラフの交点の個数っていうふうに共有点の個数って見てあげることによって、これの解の個数を一致させるというわけなんですね。で、定数を分離させることによって何がいいかというと、片方に定数が何も含まれてないから固定されてると。y イコールマイナス 2a3 乗プラス a2 乗こんな感じのグラフがあって、y イコール b のグラフっていうものは、こっちは動いちゃうんですけど、動き方がすごくシンプル。こういう感じで、この
X 軸に平行なところで Y 座標が B のところで動いていくから、すごくシンプルなんですね。だから当てやすいということなんですね。っていうのが定数分離。で、案の定、そのために関数 fx イコールマイナス 2x3 乗プラス x2 乗の増減を調べるっていう風に言われているので、これは定数分離をするためにこのグラフを求めたいんだなっていうことを感じてほしいと。じゃあこのグラフを求めるためには、極小値と極大値を求めろって言われてるわけですから、そんな言われなくてももちろん微分するとは思うんですが、ここからも微分しましょう。f'(x) はマイナス 6x2 乗プラス 2x。で、これイコール0の値を求めたいので、マイナス 6x でくるか。x マイナス3分の1と。ということから、0と3分の1の部分が、極値になると。で、このグラフを見てもらえれば当然、x イコール0の時が極小値ですね。で、3分の1の時が極大値と。0を代入してあげると f0 が0と。で、3分の1を代入してあげると、マイナス27分の2足す9分の1だから27分の1か。というふうになりますよっていうことですね。だから、ここに埋めてあげると0から27分の1の時、何個当たるか。ここが y 座標が0で、ここが y 座標が27分の1だから、その間を通ってる時、解の個数何個って言われたら、3箇所ぶつかってるから3個ですよっていうことですね。一応その定数分離っていう考え方は、これでしっかり学んでもらえたらなと思います。この b が仮に引く b イコール0みたいな感じで与えられたとしても、後々イコール引く b の部分を移行して定数分離してあげるっていうことも、もしかしたらさせる可能性はあるので、復習しておきましょう。最後、放物線 D の頂点が X 軸上にあるのは A イコールなんとかとなんとかの2つの場合である。D の頂点が X 軸上にある。D の頂点、これが X 軸上にあるってことは、どういうことかというと、接してるってことですよね。だから D イコール0。すなわち P2 乗 -49 イコール0っていうふうに言えますね。はたまたもちろん普通に平方完成してあげて Y の座標を求めてあげて、それイコール0ってしてもあげてもいいですし、それはどっちでもいいです。で、あとはこの Q の部分と P の部分どっちも A で表せるので、これ A でできますね。そもそも P イコールと Q イコールって言われた時点でもうここに代入してもいいですよね。代入してあげると x2 乗プラス 3a2 乗引く 2a だ。2ax プラスマイナス 2a3 乗プラス a2 乗か。っていうのが、y、放物線 D か。y イコールこれと。こいつイコール0の判別式が0になればいいから、d イコール 3a2 乗引く 2a2 乗。ちょっと綺麗にそのままパーッと求めてあげると、a2 乗でくくれて、そうすると 3a-2 の2乗になるから 9a2 乗引く 12a プラス4と。引く a2 乗でもう一回くくってあげて、こっちを。4倍か。4倍してあげるわけだから、マイナス 8a プラス4か。これが0になればいいわけですね。この中入れてあげると、これプラスプラスでマイナスにしてあげると、a の2乗、9a2 乗引く 4a。だから a の3乗で 9a 引く4になるのか。いいですね。これでうまくいくと。だから a は0と9分の4ですね。の2つの場合になりますと。で、a イコール0の時の放物線を d1、a イコール9分の4の時の放物線を d2 とするとき、d1 と d2 と x 軸で囲まれた図形の面積は何である？要は、どっちも接線が、どっちも x 軸で接するんですけど、これが x イコール0の時。で、これが x イコール9分の4の時。x イコール0の時。これが x イコール0の時。これが x イコール9分の4の時で、ここの面積ですね。この形、なんか見覚えありませんか？そう。12分の1公式使いますね。この x2 乗の係数が、どっちも1ですよね。さっきの d と一緒だから。が1で、ここの頂点の部分が接点さえ求めればいいのか。接点さえ求めれば、あとは、ここの、接点をアルファ、ベータとしてあげると、12分の1ですね。x2 乗の係数が1だから、ベータマイナスアルファの3乗っていうふうに求められるわけなんです。よろしいですか？じゃあそのアルファとベータの接点を求めてあげればいいんですが、これっていうのは、こいつを見てあげれば、x2 乗プラス 3a2 乗引く 2ax プラスマイナス 2a3 乗プラス a2 乗と y イコール0。これ y の部分が0にすればいいわけだよね。y イコール0の
重解を求めてあげればいい。これすなわち、この軸、マイナス 2a 分の b を求めてあげればいいから、マイナス2分の 3a2 乗引く 2a。この値をそれぞれ求めてあげればいい。a が0の時は当然0と。アルファかベータかどっちかわかんないけど、0と。で、次、a が9分の4の時は、ここに9分の4代入すると、マイナス2分の 3×81 分の16だから27分の16。なって、こっちはマイナス 2×9 分の4だから9分の8ですね。で、ここ27分の24だから、ここの部分がマイナス27分の8になって、ここ、マイナスマイナスがプラスになって2で割られるから27分の4ということがわかると。よって、イコール12分の1、ベータマイナスアルファ27分の4。だから3の3乗かけ2の2乗か。の3乗と。で、これ12が2の2乗かけ3とかっていうのを考えてあげると、3の10乗分の2の6乗を約分するから2の4乗というわけですね。3の10乗分の2の4乗というふうになるわけなんです。はい。まあ結構、いろいろあって大変そうだな。テクニックって意外と使えないな。テクニックっていうより、テクニックたまに使えて、こういう時とか、パパパッというふうに求められるわけなんですよ。これ多分、まともに計算してたら結構大変。この交点が27分の2っていうのを求めて、ここからここまで積分してっていうのを分けるから結構大変だけど、ちょっと公式を使ってあげるとすんなりできるというわけですね。とはいえ、テクニックだけじゃ難しいところもあったなーっていう感じですよね。ここが僕が一番伝えたいことなんですよね。微分積分の。最後に、出たら差がつくポイントを話していこうと思います。で、そこの時にテクニックっていうものよりも一番大事なポイントをしっかりと話していこうと思うので、ぜひ押さえておきましょう。はい。これ出たら嫌だなっていうところを今列挙したんですけど、いろいろありますよね。例えば定数分離、先ほど言った定数分離は過去2010年と2012年で出てるんですが、これはね、さっき解説した通りなので、しっかりと復習しておいてください。次、円絡みの面積ですね。これも過去に出てるんですよ。これも過去に出てて、これどういうふうに考えていくかっていうと、例えば、二次関数があって、その中に円が接してるわけなんですね。こんな感じで。この時、ここの面積を求めましょうみたいなのがあったとしますよ。これ、積分で求めるっていうだけじゃダメなんですよ。円が絡んできたら必ずもう面積を求めるときは、こう、中心から考えて、中心角をしっかり求めてあげる。ここは120度みたいな感じで求めてあげるわけなんですね。これがすごく重要。っていうか、それ以外できないんですよ。数 2b の範囲では。数 3c だと、この円の関数を積分っていうのはできるんですが、できないからこそ、しっかり分割するタイミングで、円の中心っていうものと、その中心角っていうものをしっかり意識してあげる。要は、この面積の過程で、ここの円の個が出てくるわけですよね。この個が絡んでる時点で、その個の部分との中心を結んであげた面積を求めてあげなきゃ話にならないというわけなんですね。だからこの円絡みの面積はしっかり押さえておきましょう。次、奇跡。この奇跡もね、実はね、20年間で2回出てるんですね。これについては、出たら誘導に乗りましょう。もう、とにかく誘導に乗ってあげる。だから、X と Y の関係を求めなさいみたいな、どういう関係かなって言われたら、誘導に乗って式を立てる。まず誘導に乗って式立ててください。で、その上で、関係式があるわけじゃないですか。例えば X と Y かわかんないですけど、もしかしたらラージ X とラージ Y かもしれないですけど、その場合は、その XY 以外の文字を消す。それだけで大丈夫。とりあえず何も考えずに XY 以外の文字を消去していけば、なんとかなります。はい。っていうので、誘導にとりあえず乗っといて、とりあえず式立てて、出てきた式を、奇跡か。じゃあその XY 以外のものを消しとこう。どう消そうっていうところを考えてあげればできるので、一応確認しておいてください。次、3次関数の最大最小ですね。これ極大値極小値とかいう話ではなくて、範囲が与えられた時の最大最小ですね。こういうのがあって、例えば x イコール0から a までの範囲って言われたら、この a がどこに来るか。ここかな、ここかな、ここかなっていう場合で考えてあげる。これ二次関数の最大最小の範囲があるバージョンと一緒ですよね。一緒なんですが、一つ注意しなきゃいけないとすれば、ここの部分が同じになる点を考えなきゃいけないんですよね。ここ A とすると。ここが同じになる点。Y 座標が同じになる点を考えたときに、ここが中心だっていうふうに考えちゃいけないんですよ。例えばここの X 座標が1だとしたら A2 だっていうふうにしちゃいけないんですよ。なぜかっていうと、二次関数の場合は、
これこの軸を境に対象ですよね。一方でこれの3次関数の場合、この軸を中心に対象じゃないので、A は2とは限らないんですよ。だからそれぞれ求めなきゃいけない。すなわち、F0 イコール FA っていう風な値を求めてあげなきゃいけない。3次方程式を求めてあげて初めて、この A が求まるということですね。っていうことに注意して、あとは2次関数と同じようにグラフで考えると。次、fxdx x の微分をさせる場合があるかもしれないですね。これ実はね、1回出てるんですよ。本詞の方で。これ微分すると、fx。これだけ押さえとけば大丈夫です。はい。あ、これ本当は ftdt の方が良かったか。こっちの方が良かったかな。うん。これを微分すると fx になる。これをもうね、押さえておいてほしい。ここが x っていうのしか出ないから。ここが x っていう風になってれば、ここも fx っていう風になるんだなっていうことを押さえてください。微分したらね。はい。次。積分方程式。これまだ出てないんですけど、出てもおかしくないかなっていうぐらいの感じですかね。うん。これのポイントは、まずこういう形があったの。このパターンは2つあって、この青ポチ、上のこの形があれば、両辺微分と。また、x が積分範囲に入っていない a、b っていう形だったら、これは定数でイコールアルファと置くと。まあ、a でも p でもいいか。p と置く。っていう風にしてあげると。これはもうパターンですね。これね、実は数3とかどんなにね、範囲が広がったとしても、この2つで解けるから。こういう、その積分区間に x とかが入っていれば微分すればいい。で、入ってないものがあれば定数イコール k とか p とか q とか何でもいいけど置いてあげればいいというわけですね。最後、絶対値を含んだ積分。これもしっかりとさっき言った上引く下を区間で積分するということを意識してあげればできると。絶対値。例えば、こういうやつですね。y イコール絶対値 x に乗引く4っていうものの、こっからここまで、1から3まで積分しようっていう場合があったとしたら、これ上引く下っていうのを常に考えてあげれば、1から2の時は、マイナス x に乗引く4か、引く0だなと。ここ、y イコールマイナス括弧 x 乗マイナス4だからね。で、2から3の時は x に乗引く4引く0だなっていうことがわかるわけですね。こうやって場合分けしてあげればできるから。とにかく絶対値を外してあげるっていうことが重要ですね。外す。そうすると、1から2の間はこう、2から3の間はこうっていうふうに分かるわけなんでね。はい。という感じで、ざーっと出たら嫌だなっていうところを解説していきました。はい。まあ、いろいろありますね。いろいろあって全部押さえるのもう無理だよっていう方は多分多いんですよ。でももう、とにかく、もうね、いろいろ話したけど、全部復習しなくていいですよ。もう今言ったことだけ押さえてもらえばいい。何が大事かっていうと、はい、誘導に乗る。もうこれだけ。もう誘導に乗っとけばいいから。なんかもうね、例えば、なんとかとなんとかが等しいって言ったら、なんとかっていうものを式、文字で表して、なんとかっていう方を文字で表して、イコールで結びつける。もうそれだけ。もう言われた通りにやる。なんか全体像よくわかんないなと思っても、言われた通りにやる。点3、4を通るよっていう風に言われたら、3、4を通る。じゃあもう代入しとこう。何も考えずに誘導に乗って3、4を通るって言われたらもう代入するから。一緒って言われたら、統合つけるから。他にもう足せとか、S と T を足した場合とか言われたらもう S と T を足せばいいから。何も考えずに。最大値を求めなさいって言われたら、最大値、3次関数、微分しとけばいいから。もうこんな感じ。もうね、何も考えずに、もう言われた通りのことをしっかりとやっていく。奇跡奇跡を出たら、まあ誘導に乗って式を立てるって言った通り、もう誘導に乗ると。いうわけなんですね。定数分離もさっき2012年の問題解説したけど、とにかく、誘導に乗って、わかんないけど増減立てればいい。で、あとさ、当てていくっていうところなんだけど、当てていくところの一問だけできなかったとしても、あとはなんか、ね、影響出ることはないからね。という感じですね。これも絶対ね、微分させる。微分したらこう FX になるよっていうところだけ覚えとけば、あとはもう、文章を読めば何をやればいいかっていうのはもう明確だから、積分方程式とかも絶対イコール定数と置くっていうのは、これイコール k と置くととかっていうのは出てくるから、出てくる。だから、イコール k って置くんだ、へえ、とか思ってその場で学ぶぐらいのスタンスで全然いいのよ。だから、
とにかく解けるか解けないかっていうところで言うと、誘導に乗れれば絶対解けるから。で、適当にこのことから A を求めるとって言われたら、このことっていうものをそのまま式で表して、今まで出てきた式を並べて、それを解けば A とか出るからっていう話なんですよ。はい。なので、いろいろテクニックとかいろいろ話してきましたけど、結局はそういうところを意識してもらって、最後まで勉強頑張ってもらえたらなと思います。はい。ということで、ためになったという方は、ぜひ高評価とチャンネル登録とあとコメントで他にこういう動画撮ってほしいよっていうのがあったら、ぜひ教えてもらえたら嬉しいです。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。